は結構簡単で、もういつもより短い手幅で持つ、そしてカールを行う、それだけです。まあ、ポイントとしては肘がこう一緒に上がっていかないように、背中まっすぐで、やや前傾、腕はだらっと前に垂らした状態でカールしていきます。ナローグリップでカールを行うことによって、上腕二頭筋の外側の筋頭に重点的に刺激を与えることができます。バーベルにプレートをつけて行ってももちろん大丈夫ですが、まあ、イージーバーを使うと手首と肘の負担を軽減することができます。